皆さんこんにちは。今回は2022年の9月16日にやってたこの SAOIF の公式生放送ウィークエンド IF で次に出る新階層の情報が来たので、ちょっと見ていこうかと思います。これ2階層分同時公開あったんで、ただその2階層分は実はまだ開発中らしいんですよね。ただ先に公開するということで、この94層の方はなんかどっかの研究所みたいなところなんですけど、なんかこれあれはこのダンジョンのモンスターじゃないっていう画像あるんですけど、どこかからモンスターを持ってきてこの工場で、工場というか研究所みたいなところでなんか飼育してるだか知らんけど、なんかよくわかんないですよね。モンスターを操っているっていう、なんかそういう設定みたいなんですけど、生放送ではこのメガネの人がこの野上キャプテンでしょうみたいな、そういうネタを言ってたんですけど、この94層イニシエの技術眠る研究所、模倣されたそれは本物か偽りかっていう、なんかあらすじっぽいのが書いてあるんですけど、この動画撮ってるのは9月17日なんですけど、4日後ですね、9月21日メンテナンス後に94層が実装されます。もうすぐですね、94層は。でまあ次の階層の弱点属性が凸闇なんじゃないかって言われてたんですよ。前回実装された91層で、あのストーリークリア報酬がテュフォンの凸闇のやつだったんですけど、その弱点属性と同じなんじゃないかってよく言われてて、まあどうなのか知らんけど、今までそうだったらしいんで、まだわかんないですけどね。ただ最近のオーダーで凸闇とか凸星が来てるので、もしかしたら94層の次99層か、99層なんですけど、この天空階層みたいな、ここの弱点が凸星かもしんない、いやまだわかんないんですけど、凸星じゃないかもしんないんですけど、全然わかんないですけど。でこの99層が実装されるのが2022年の10月12日ですね。これはね、やっぱあ、そうか、この99層の方がまだ開発中なのか、そういうストーリーみたいなのは情報をまず出せないということで、開発中らしいですね。だからもう10月12日に99層が来るので、もう今年の11月かな、5周年で100層が来そうですよね。もうで4周年記念で無理やりっていうか、なんか頑張って75層の実装を合わせてきた感じがあったんで、多分 SUIF5 周年と SU アニメ10周年多分時期近いんで、それで記念に100層とか実装されるんじゃないかってちょっと個人的に思ってます。まあ勝手に俺が思ってるだけで確定の情報じゃないんで、ただ来そうだよねっていう感じだし、まあ、今年100層来なかったらいつ来んだよって話じゃないですか。なんで99層まで来て来年に100層を実装するのみたいになったら逆におかしくないですかって、まあ、俺は個人的に思うんですけど、まあそれはね、確定の情報じゃないんでまだわかんないとだけ言っておきます。今回はこの辺りで終わりにしようと思います。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録してもらえると次の動画作りのやる気が出ます。94層楽しみです。で来月も99層あるんで、それでは皆さん、さらさらー。